静岡平野の中心部に突き出た賤機山の南端に静岡浅間神社があります。市民からは親しみを込めてお浅間さんと呼ばれています。静岡浅間神社は神戸神社、浅間神社、大都市御親神社の総称です。長谷通りに面した北東に神戸、浅間の両社が、宮ヶ崎通りに面した南側には大都市御親神社が鎮座しています。現在の社殿は文化元年1804年から60年の歳月をかけて再建されたものです。三代将軍徳川家光の時代に造営された社殿を参考に再建したと伝えられています。神戸神社、浅間神社、大都市御親神社だけでなく、葉山神社、八千穂神社、宿儺彦名神社などの境内社があり、その他総門、楼門なども含めて26棟の建造物が国の重要文化財に指定されています。神戸神社は平安時代の延喜式神廟帳にもその名がある社で、駿河の国総社として広く信仰を集めてきました。同じ社殿に祀られる浅間神社も延喜元年901年に富士山本宮浅間大社より誕生されたと伝えられています。富士神宮として浅間信仰の重要な拠点の一つでした。大拝殿は切妻造りの上に入りもや造りの建物を重ねた二重形式の社殿で、浅間造りと呼ばれています。1階と2階の間には雲や波の彫刻が施され、俗界と神の領域との境を表現しています。大拝殿の内部には龍や天人の見事な天井絵が描かれています。総漆塗り、極彩色に彩られた建造物群の中で、神戸浅間神社の武殿だけは唯一白木造りの建物です。毎年4月の20日絵祭で、戦国時代にはすでに行われていた稚児舞が奉納されます。絢爛豪華な建造物の至る所に施された写実的な彫刻は、信州諏訪立川一門の作品です。当時その名声が広く知られつつあった立川一門に声をかけたのは、駿府城代松平信濃守忠明だと言われています。東海地方を中心に各地にその作品を残した立川流彫刻、初代から三代まで立川一門が総力を挙げて取り組んだ江戸時代後期を代表する彫刻群が静岡浅間神社に残されているのです。
それは神戸浅間神社の社殿のみならず、境内社や楼門などあらゆる建物で見ることができます。大年明夜神社も縁起式内社です。古代安倍之市の守護神であったとされるこの社は、産業の繁栄を司る神社として今も市民から厚く信仰されています。拝殿と楼門は戦災で焼失してしまいましたが、本殿は江戸時代の姿を今に伝えています。大年明夜神社の背後に巨大な古墳があります。国指定史跡賤機山古墳、直径約32メートル、高さ約7メートルの円墳です。大きな石を積み上げて作られた横穴式石室の中には、大型の家型石棺があり、その規模から6世紀後半頃にこの地を支配していた有力豪族の墓ではないかと推測されています。古墳の発掘調査で発見された副葬品は、境内にある静岡市文化財資料館に収蔵されています。巧みな細工を施した装身具、武具、馬具などからは、埋葬されていた人物の権力の大きさ、そして当時の工芸技術の高さを伺わせます。市内の貴重な文化財を保存し公開することを目的に、昭和50年に開館した文化財資料館。その収蔵品の多くは静岡浅間神社に伝来したものです。名品の数々をご覧いただきましょう。
これら浅間神社伝来のものばかりでなく、市内各地から寄贈・寄託を受けた文化財が数多く収蔵されています。